こんにちは。ワンテイク ASMR のヒデです。先ほど胃カメラを受けてきました。ちょっと声が変ですけども、胃カメラ直後の、えお腹の音、胃の様子を聞いていただければ嬉しいです。それではお願いします。
それでは胃カメラの後なのでお水だけ飲みたいと思います。はい、どうですか？お楽しみいただけたでしょうか？ちなみに結果は大丈夫でした。問題なかったです。それではまたお会いしましょう。